今回は2年生6名でお送りいたします。ただいまお送りした曲は名探偵コナンのメインテーマでした。楽しんでいただけましたか？続いてお送りします曲はミッキーマウスマーチとディズニーメドレーです。管楽器の5人でお送りいたします。それぞれの楽器がメロディーを担当しているので、各楽器に注目してお聴きください。それではどうぞ。
次の曲が最後の曲となります。山崎智子さん作曲の「空は今」です。もともとは合唱曲ですが、吹奏楽用にアレンジしました。曲を知っている方は口ずさみながら聴いてくださると嬉しいです。それでは最後まで楽しんでお聴きください。